that's my girl. Take a look at her, she belongs to me. Yes, that's my girl. Hands off, don't touch. 皆さんこんにちは。北海道ラジオの時間がやってまいりました。司会の悟空です。はい、ジャイアント君かっこデカ村でございます。中川ゆきえです。言ってしまった。はい、はい、お願いします。はい、さいね、北海道ラジオ第73回ということなんですが、はい、ちょっとね、私がちょっとお休みをいただいておりまして、ね、そうですよ、2週間ごとにね、変わってるね、あれなんですけど も、ね、回数が変わってるんですが、1ヶ月間同じものを、ね、と同じものご覧いただいておりまして、お久しぶりでございます。お久しぶりでございます。もう年末ですよ。はい、もうそんななんやかんやで年末、もう大人が言う言葉、1年は早いねっていうこと、ね、この言葉ね、みんな言ってますけども、本当早い、本当にそう思います ね、大人になるたびに思うね、これ、大人になるたびに、なるたびに1年ごとにその速さがね、増してるような気がする。うん、もう本当にね、それももう迫ったところなんですが、今回はですね、こちらのね、クリスマスの時期ですので、そうだね、ちょっとね、この綺麗なねイルミネーションをね、これも増えたね、本当イルミネーションすごいよ、本当あれ電気代とかでも、今頃は LED だから、そうでもないね、昔は電球だったからね、なんか月に何万も電気代払ってね、やってたりする人もいたけど、まあ今でも増えてますね、どんどんね。まあね、なんかこう気分もいいじゃないですかね、なんか華やか、華やかなね、ワクワクするよね。そうね、そんな今日はね、ウキウキワクワクな、サンタさんですね、サンタさんお会いしたいと思います。じゃあよろしくお願いいたします。はい、お願いします。気になるイベントのコーナー。気になるなー。はい、さてね、はいよ、まあ暮れなので、そうですね、もう暮れですから、年明けのまあ ね、 そうですね、イベントをまあご紹介したいなと思うんですが、はい、来年のことを言うと鬼が笑っちゃうけどね、はい、もうちょっとね、いろいろこうありますか、お新聞見てたんですけど、はい、年末のことしか書いてないから、ね、まあ逆に年末のねイベントが盛りだくさんあるから、だから年明けってね、なかなかない、ちょっとですね、まあ今の時期からですね、うん、来年の、まあ、1月25日までですね、はいはい、愛媛県美術館の方で、お、何があるの、今企画展ということで、はい、雪と雪彦、というね、企画展をやってますね。力の賜物、受け継がれた美、美、どんどん話進めちゃってるけど、何なの雪と雪彦、ね、安田幸彦生誕130年、だからあの安田幸彦さん、そしてあの小倉幸さん、ね、そこも教えてくれ、生誕120年、あのの部分、その雪と雪彦だよ、教えてくれ、ね、明治から昭和にかけて活躍し、歴史や神話に取材して、精神天下な名作を数多く残した安田幸彦、その愛弟子で大正から平成にかけて活躍し、身近なものに、物性を見出して自由に伸びやかに表現した小倉幸、師弟関係にあった2人の巨匠を結びつけたのは幸の母、母校奈良女子高等師範学校で教授を務め、大和の生き字引とも言われた伊予出身の歴史学者、水木陽太郎でした。本展は雪と雪彦、雪彦と雪それぞれの代表作を、雪彦、意外の古美術品や、水木の旧造品とともに取り上げ、近代日本画の素晴らしさを広く愛媛県民に紹介するという、ね、もう年明けにはふさわしい、はい、ね、はい、このイベントということでございますよ。はい、ね、目の付けどころがね、やっぱ違いますよ、北海道ラジオ、ね、そういうことね、最高、はい、そうでしょ、うん、ね、はい、ゆきゆき言われて最高です。ごくさん分かってねえんでしょ、結局分かってねえでしょって、まあ、あの料金とかこちらの方にね、出てますからね、まあ、行ってみてください、行ってみてください、楽しみに、楽しみね、改めて今やってますから、もう、あ、そうだね、今すぐ、ね、行きましょう、ね、行ってみてください。
ださいよ。そうですよ、はい、行ってみます。あ、嘘、また雪だけに、うん、雪と雪、あ、そうか、雪はね、雪行きます、雪行きですから、あ、雪行きなんで、なるほどということでね、まあ、話題としてはそんなもんなん、あ、そう、もうイベントないの、イベント特にないの、そんだけだろ、あのね、特別にね、ジャント君の今あの、いや、今やり始めたことあるでしょ、やり始めた、それちょっとあの、ああ嘘、告知させてくれる、うん、いっぱいあるよ僕やってるので、まあいいや、まあ商売的なことで、うん、申し訳ないですね、この格好ではやってないですけどもね、毎週 土曜日曜、うん、これはね、うん、イベント各地で今ね、イベントあるじゃないですか、うん、まあ今日紹介はしてないけど、うん、いろんなドイツとかね、イタリアとか、何を言ってんの、なんで各国でイベントやってるの、違う、松山市内、松山市内とか、松山市内とかでやってるの、コンビ戦であったりとか、道後公園とかでね、ゆずき市とかね、気まぐれ市とかいう、うん、そういう雑貨市みたいなのやってますけど、はい、そこで、私揚げ焼きパンという、揚げ焼きパン、象の耳という象の耳揚げ焼きパンを、販売しております。あんまり美味しくないです、美味しい、美味しい、なんでここで美味しくないの、美味しい、美味しいです、いやでもあんまり美味しくないの方が、うん、どんな味なの、ああそうか、それ逆逆、うん、逆そう言ってみたかったです、あんまし美味しくないんですけどこれ本当大丈夫ユッキー、これ言って大丈夫かな、どんだけちょっと美味しくないか、まあまあ、どんだけ美味しくないかちょっと食べに来てみてください、はい、行きます、言う方がいいかな、そうです、まあ、あともう一つはね、そんなこともやりながら、うん、実は私犬のねシャンプー屋さんもしてるんですよ、はい、ワンちゃんのシャンプー、うん、ね、はい、これを訪問型の訪問タイプでね、訪問型の訪問タイプ2回言ったけど、あのご家庭までお伺いして、うん、シャンプーカーでお伺いして、あなたのシャンプーカーで、そうです、もうちゃんと車の中で洗えるようになってるんです、すごいでしょ、こんなふざけた格好をやってますけどもね、ちゃんと仕事もしてるんです、ね、ですから、ご依頼の方はね、ぜひこちらの電話番号多分出てますね、こちらの方にお電話いただければ電話1本で、うん、そう、あなたのお宅に駆けつけますんでね、犬だけですよ、あなたは、あなたはだ、あの特別料金で洗う場合もあります、ね、なるほどまあそんなことね、ありがとうございます、宣伝させていただきますけどね、はい、まあね、よかったね、ああよかった、大してイベントがなくてねまあまあまあね、宣伝できたからよかったら来てくださいね、はい、お願いしますよ、ということでね、はい、まあよかったら、はい、よかったらよかったらね、はい、じゃあまあそんなところで、ね、はい、気になるイベントのコーナーでした、はい、よろしく、それはいかんやろうのコーナー、いかんやろう、はい、さて今回はどんないかんやろうネタがあるんでしょうか、あるんでしょうかな、年末だからいろいろあるんじゃないの、また、はい、どうなの、いかがですか、はい、どうだ、東海道ラジオネームぽっちゃりアリエルさんです、ぽっちゃり、はい、ね、前も来たね、ありがとうございます、この間、うん、通販で外付けハードディスクを買いました、おー、なんかどっかで聞いたことある、聞いた話だな俺も買ったよ、買ったぞ、できるだけ安く買いたかったので、ああああよくわからないし、ね、聞いたことのないマニアックなメーカーから買ったのですが、はい、怪しいなこれ、うん、届いてみると異様に軽い、うん、軽い、ほら、うん、ほら、やった、分かってるよ、はい、アリエルちゃん分かってるよ、もうアリエルちゃん分かってる、500ギガなので、うん、普通はそこそこ重さがあるはずなんですが、あ、そうだね、パカッと開けてみると、うん、画像の通りです、ほらほら見えますか、ほらこれな、空っぽなんです、一緒じゃねえか、俺と俺言ったじゃん前回、 あなたのは何よ、あのケースを買ったんでしょ、うん、違うじゃん、俺は本体買ったつもりだったのが、ちょっとケースだった間違いはなかったんですよ、そうだからケースだったあのちゃんとケースだったんだけど ね、本人がそのつもりだったんだけど、うん、あポチャラリエルさんはちゃんとそのね、ケース買ったんじゃないのよ、500ギガのハードディスクを買ったんです、あーハードディスク、ちゃんと箱にもハードディスク500ギガバイトって書いてあるやつ買ったんだ、だからそのネットかなんかで買ったんだ、そうネットでちゃんと通販で買った、ハードディスクを買った、なるほど、ケースって書いてあったんじゃないの、本当だよ、それ風
のそれが入ってたことのあるケースみたいなことじゃないの。いや、まあ、違うでしょ。でもまあ金額は多分違うと思う、うん、あそうか、うん、それが違うか。ジャンド君はもう安物だったから、ね、そうそう2500円。これはおかしいって思って買ったらケースって書いてあったパターンだったですね。まあだけどハードディスク買ったら、うん、結果的にジャンド君と同じだった、同じ結果だったんだ。そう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 、はい、だからケースとして使ったみたいな話。でも結局まあ不良品なので、うん、メーカー側が、うん、まあ続き、はい、ますよね、はい、なのですぐさま電話で問い合わせて、あメーカーの方に着払いで返品返金対応になります。あちゃんと、ね、ちゃんと対応してくれるんですよ。なんだ俺もそうそう言ったらよかったね。あなたのケースだから、あなたのケースだからね。あなたのケースだからね。じゃ あちゃんとしたやつ買ったってことだよね。そうそうそう、はい、けどそんなことある？なんでそういう製品なんだからなかなか出すことなんてないじゃん。そうだよね。ねえ、うん、製品としてはおかしいよね。新品でしょ、しかも新品でしょ、ね、多分、うんうん、新品でそんなことあるかね。でもそのメーカー側もやっぱり送る前にその重さとかで、うん、ああ判断して、うん、ああまあそんなのも人の手を使ってちゃんと気づいてみたいな、全部オートメーションみたいな感じで、うん、それのやつだけこうカチャってこうはめ込みなかったんだろう、なんか、うん、多分ね、プロに不良品だったんですよね。そう、ちょっとありえない話、ね、ありえないですよ ね、 ね、いやありえるさ、ありえるさ、本当にありえるちゃんだけどありえない話だね、これね。すかさず親父ネタばね、なるほど、親父ギャグはね、まあガツンと一回やろう、言っときましょうか、はいはい、ここのハードディスクのメーカーさん、いくらなんでもですね、その新品で売ってるハードディスク、うん、ケースだけになっちゃうなんてことはまずないんじゃない。これ一回なんか開けて変なことしてるじゃないですか、もうね、そういうのをちゃんと検品して出荷するのがメーカーさんの務めでございます。その辺ちゃんと怠りないようにせな、いかんやろーって言って、いかんやろ、そう言いましたからね、はい、まあね、気をつけてください、その程度にしてって話、はい、なんかあるんですか、年末も言わせて、はいはい、年末も吐き出させて、はいはい、どうぞどうぞ、はい、最近さ、まあちょっとこの放送の時にはどうかわかんないけど、うん、冷え込みがもうね、急に来たじゃない、ね、ねえ、12月。僕はあの旧広田村っていうところに住んでますので、うん、はい、その小田内子の方に行くわけですけども、はいはい、でその途中に、うん、電光掲示板でね、はい、チェーンが必要だったらチェーンが必要とかっていうのがね、うん、出るの、はい、で33号線のところにね、かかってるその電光掲示板は、うん、もう熊高原町は積雪、うん、チェーンが必ずいるという内容のことをバズって、うん、わあすげえな、やっぱり熊高原町ぐらいになったらもうこれぐらい冷え込んじゃうと、うん、もうチェーンがいるんだってなので、うん、まあ、これ広田の方もやばいなと思ってさ、うんうん、けどまあ標高的に言えばまあ、熊高原町がだいたい 800m ぐらいか、で広田の方がだいたい 400m ぐらいなんで、うん、半分ぐらいなんでね、うんうん、で一応その枝分かれした方の道に、うん、まあもちろんそっち向いて帰るんだけど、でそっちにもちゃんとね電光掲示板があって、はい、でその上にもあのちゃんとねチェーンがいるときはチェーン必要、凍結注意とか出るんだけど、うん、その日はあの年末 の、 あの交通安全運動実施中みたいなことが入ってたから、うんうん、あこっちのね、あの33号線の方は、三坂の方はチェーンがいるんだけど、うん、あそっちはもうそういう普通のね、うん、文句だからね、あやっぱり標高が違うと随分違うもんだなと思って、うん、でその時はもちろんノーマルタイヤでね、はい、走っててずっと行ってて、で、トンネルが1つ2つ途中にあって、うん、で峠のところに3つ連続であったんです、うん、でずっと上がっていって全然普通なのよ。ああやっぱり峠でもまあ普通だったのね。全然普通だったのよ、うん、全然普通、ああやっぱりこっち全然降らないんだなって、そうそうそう、熊が降っててもね広田全然降ってない時だから、うん、ああそんな感じなんだって、ずっと、でその3、峠のところに3つトンネルあるんだけど、うん、そのトンネルを越えるたびに、うん、あれ景色が違うぞ、うん、なんかシャリシャリ言い始めた、うん、雪は降ってたの？雪は降ってない、降ってはなかった、降ってないのにシャリシャリ、いや降って積もって積もってる状態ってことよ、もうその現時点で降ってんじゃなくてもう積もってる状態、一、うんうん、つ超えるとまあ1センチぐらい、うっすら、うん、で2つ超えると2センチぐらい、うんで3つ目超えた時にはもう5センチぐらい、うん、積もってる状態、違うんですね、そうで、その3つ目トンネル超えたらもう下りなんで、うん、ね、下りなんで、で、まあ
言ったらそこが頂点じゃない、そこの、うん、峠なんだから、うん、あとは下るだけだから、うん、まあ言ったらそこが一番寒いところ、うんね、そこから下りは、まあ、まあ抜くくはならないけど、まあ気温はね、うん、あちょっと上がるかなと、うん、だからまあそこでギリギリそのノーマルタイヤで走れる状態だったから、うん、まあもう行ったのよ、もうこれだともうそこまで帰ったらもう8割方帰ってるんで、うん、もう行っちゃおうと、で下りだし、うん、でまあ下りだけども危ないからね、やっぱりずっと行っちゃいけないから、うん、ゆっくりゆっくりもうエンジンブレーキもかけながら、うん、もうとろりとろりとろりと帰って、うん、そしたら行けば行くほど雪がどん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 深くなっていって、うん、もうやばいぞと、うん、で僕の家その幹線国道から脇道に入ってさらに山に登らなきゃいけない、うん、でいつもまあそこの国道からいっぺん下って上がるって感じだから、うん、よし分かった、うん、これは止まったら雪道ってあの滑って動かなくなるじゃん、うん、止まっちゃダメだ、うん、そこの下りの惰性で、うん、ジェットコースターだ、そうそうそう、ジェットコースターだ、あれで行っちゃう、無理で行こう、そうそう、これで行くかということでビーンって行って、うんウィーンって言ったらもう何のことない、全然もうもう途中で進まなくなって、うん、ダーンなってダーンなって、そうそう、そんな感じ、そんな感じ、もうそれに近い感じ、ダメだこれ、うん、もうニッチもサッチもいかないから、そっからまだ 800m ぐらいあるの、うん、家まで、それは、ね、だからこれはもうどうしようもねえなと思って、うん、もうこれ引き返そうと、うん、もうここまで帰ってきたけども、うん、もうこのままじゃどうしようもねえから、うん、引き返そうと思って、うん、帰った、帰ったらさっき言ったようにこうね、さっき国道から下って上がろうとしてたんだから、うん、当然ね、こっちは上りになっちゃうわけだから、うん、そしたらそれも上がれなくなっちゃうんですね、で結局さ、うん、もうどうしようもない、うん、もう一晩車の中でやったすごいことになりましてですね、うん、でしかも僕の乗ってる車は K4 の2人乗りの、うん、あのスポーツカーなのよ、うん、でリクライニングも全くしないのよ、うん、なので座った状態のまま一晩すごい、うん、エンジンつけっぱなし、そうもちろんね、エンジンちょうどガソリンは満タンにしてたんでね、もうヒーターはかけっぱなししておこうと思って、うん、でそう過ごしたんだけど、うん、で何がいかんや、何言って、うん、掲示板、電光掲示板ですよ、うん、それね、あのその時ってあのニュースで徳島、うん、四国中央市徳島間が、うんね、急に雪が降って100何台立ち往生になった時、あの日なの、あの日なの、あれはそれは途中でバーッと降り出したんです、だからそれに対応できなかったから多分ね、そういう風にノーマルタイヤのまま行っちゃってる人が多かったんだと思う、拾った、僕が行ったところね、行ったところというか帰り道はもう降ってやんでるもうね、ということはそれ以前に降ってたわけですよ、だったら、うん、なんで33号の方はそチェーン必要と書いてあるのね、そっちはお前、あの年末交通安全運動なんて書いてる場合じゃねえ、そっちもチェーンがいりますよ書いとけよ、そしたらその時点だったら全然僕の町は手前なんでしょ、だって町、いや奥にある、もっと奥にある、その町はそのじゃあそこにまで行けないんだ、あ行けないよ、行けない、全然行けない、そうなの、おかしいでしょ、おかしいね、ね、うん、だからそういうまああのどうなんだろうな、そんなに人が行かないからあんましもうそんな気にしてないのかどうなのかわかんないけど、うん、まあ、そういう問題じゃないですか、ね、いやでもちゃんとね、そうでしょ、うん、僕電光掲示板に書いてなかったらいけないってことでもないんじゃないの、うん、まあ違反ではない、それが違反とかっていうことはないだろうけどさ、うん、けどいやでもちゃんとしないと、そうだよね、いけないですよ、だってそこでね、もうほんとあれだよ、あれがね、うん、徳島の時はだから100何台だったからニュースになって全国ニュースとかに出てたけど、僕は1台だけだっけ、うん、1台だけポツンと同じことですよ、うん、1台だろうと100何台だろうが、その被害すればよかったのに、あのテレビ局に、うん、1台あのね雪にもう足止まれて、ね、阻まれて行けなくなってると。そしたらヘリコプターでパタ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 って、こんなスポットがなんか出てるの、俺がこうやってやってた、そういう車が上場してますみたいな、あの人どうやってあれに乗ったんでしょうかみたいなことを言われながら、残念だったね、テレビ局に電話すればよかったですね、なるほど、テレビ局に電話すればよかったんだ、
熱入って喋ってましたけど、うん、今ちょっと濡れちゃったよ、ちょっと、まあ、上って言ってね、まあさっき言ったように、うん、その電光掲示板ちゃんと注意喚起するんだったら事前にそういう情報を先に流してくれんといいかんやろ。そうだそうだということで、ちょっと興奮気味に、うん、大した話じゃなかったんですけど、うん、いやでも一泊したんだから、ね、大した話ですよ、ね、本当にありがとう、辛かったであろう、はい、それはいかんやろのコーナーでした。気をつけてね。愛媛魅力発見のコーナー。はい、さて今回もですね、はい、愛媛大学法文学部総合政策学科から、お二人来ていただいております。それではまずは自己紹介からお願いいたします。はい、山口ゼミ3回生の佐伯遥です。よろしくお願いします。宇都宮ゼミ3回生の鈴木明人です。今日はよろしくお願いします。はい、よろしくお願いします。お願いします。2人とも2回目かな。3回目。さて、じゃあ今回はどんな話題なんでしょうか。はい、今回ゼミが2人とも違うんですけども、なんでちょっと別々の話をさせていただこうかなと思ってました。はい、でまず私の方からなんですけども、私の所属している山口ゼミというゼミはですね、はい、流通の仕組みというものをこう一から学ぼうということで、はい、畑をしてまして、畑で野菜を作ってるんですよ。はい、でその畑っていうのが松山市の米の野というところにありまして、米の野、はい、米の野、松山市に米の野っていうところがあるんです、はい、松山市と今治市のちょうど境目ぐらいにあるんです。奥道からずっと登っていったところにありまして、でですね、そこの米の野っていうのが、まあ、小さい集落もあったり、はい、で畑もたくさんあるところなんですけど、はい、でそこの一角の畑をちょっとお借りして今、畑をしているんですけども。借りてる。はい、そうなんです。そうなの。なんかゼミで。そうです。あまり使わないからいいよっていう感じで、はい、借りてる。放置みたいなところな。そうですね。でこの写真をちょっとここが、はい、畑なんですけど。完全畑だ。はい。今年の春頃からやってまして、うん、今までに大根とかぼちゃを育てました。うん、すごい。それも収穫したんですか。あ、一応したんですよ。いただいたの美味しく。うん、まあそこそこ。いやそれはそうね。育てて捨てるわけね。で、はい。でこうやってやってるんですけれども、うん、作業も。はい。手作業で基本的にやってるんで、男子のこの力がすごく。機械使わないんだ一切。そうですね、ほとんど使わないです。全部手だ。はい、もともと最初荒れ地。そうです、もう草も。そうよね、空港地だったらそうなっちゃった。はい、でですね、さっき言ってたの、うん、大根なんですけども、うん、これちょっと収穫したんですけど、あ、可愛らしい。これちょっとちっちゃく写ってるのこれ大根なんです。おい、おい、おい、多分これぐらい、これぐらいにしか成長しない大根みたいで。そういう大根なんだ。そうです、そうです。やっぱりその成長の度合いがそこで分かるなって感じだったんでね。はい、そうですね。で今、じゃがいもと、うん、でまた冬大根も育ててまして、はい、でこれがまあ収穫できたら本当にこういいなと思うところで、いい、ね、でそこの集落に住んでいる方もたまにお会いしてこうお話をさせていただいたりして、でもまあそんなに機会がないので、その集落の方といっぱいお話をさせていただけたらなっていうのと、やっぱ流通の仕組みを学びたいので、これをちゃんと成功させてどっかに売りに出すとか、そういうことができたら一番。じゃあ流通させるまでにはちょっと及ばなかったって感じですね。そうですね、まだちょっと、はい、でも本当それを自分たちで作ってみてね、その育てね、僕らなんか種とかね、苗とか植えちゃえば、なんか普通に育つもんだと思ってね。そうですね。ないじゃないですか。ね、接してないしね、うん。大変なことがすごく分かったので。やっぱりそのね、土地がそのやっぱり超えてるかどうかっていうのって、やっぱり重要なんですよね。そうですね。
なんでそういうことを今後、まあ、はい、成功させていけたらなという。なるほど、いいじゃないの。山口ゼミの話は以上なんです。あ、はい、次はこちらに、はいはい、いいのか。あ、いいですか、はい、じゃ僕は、はい、あの地域の魅力発見という趣旨のコーナーですので、はい、自分の地域の食堂の紹介をさせていただきたいなと。食堂、食堂っていうのは食べるの、なんとか食堂みたいな。そうですね、港食堂って知ってますか。港食堂、はい、あの自分の出身地堀江町っていうところ、はい、松山市にあるんですけど、うん、そこにはフェリーが昔あったんです、はい、ありますね、知ってますか、うんうん、2009年の6月末にでも終わってしまったんですよ、うん、あ、残念、うん、で、フェリーのすぐ近くにその食堂が隣接していたんで、はい、それの、まあ、それで人が、そうなんですよ、はい、港食堂なんですけど、うん、人がいなくなってしまったんですよ、うん、昔は港町としてにぎわったんですけど、はい、でも人が少なくなって、うん、港食堂も結構厳しい状況にあるっていう、うん、っていう、まあ、あれなんです、ストーリーなんですけど、はいはい、じゃあ店の紹介をさせていただきます。ストーリーを先に話して、人が少なくなっちゃったんだけど今も頑張って営業するということですね。そういうことですね。ああ、そうなんですよ、はい、言ってしまわれましたが、すいません。じゃあこれがあの食堂の外観なんですけど、こういうなんかレトロな感じで、うん、いいじ昔からある感じですね。見たことあるか。あ、本当ですか。本当に知ってんの。はい、うん、でこちらちっちゃいんですけど、こちらが、うん、港食堂の3代目店長の、うん、松岡優希さん、はい、33歳です。お、若くて、若いです、はい、そうなんですよ、若くて、はい、後取りなんですね、はい、そうなんだね。でこのお店が生まれたきっかけっていうのが、うん、あの40年ほど前に、うん、あの初代のこちらの松岡さんのおばあちゃんが、おばあちゃん、おばあちゃんが、はい、そのフェリーがあって、うん、あの人がこのなんか賑わっているこの港町で何かできないかと思って、うん、ね、人がいるわけだから、ね、人がやっぱいることを使って、うん、お店をしようと思って開いたお店なんですよ、うん、なるほど、そうです。で、あの、こちらの方がなんか食堂のなんか中にあって、うん、結構、ね、そうですね、おしゃれじゃん、うん、そうです、港町やっぱ居心地がいいように感じで作られて、うん、雰囲気も温かい感じで作られているお店です、うん、で、あの、こちらが港食堂の名物料理、二大看板メニューです。そうなんです、冬には食べたいですね、うん、って言われます。たまらないよね、そうなんですよ、なん鍋焼きうどんと、うん、中華そばになっているんですけど、ラーメンって中華そばね、そうなんですよ、食堂っぽいね、どっちも食べたいね、それね、食べたい、今日なんか寒いから食べたいな、これ私は鍋焼き、あー鍋焼き、鍋焼きか、まあ、で僕はでも中華そばを食べたんですけど、うん、どうだった、こちらの中華そばすごく本当になんか麺の量がボリューミーで、ボリューミー、なんかボリューミーボリューミーボリューミー、あーそう、でこちらのわかめも海の味というか海鮮を味わわせ、港町のラーメンが味がする、海の味がするラーメン、ね、はい、海水がごっくり入ってる、そうですね、はい、入ってないね、お値段の、はい、お値段はなんと500円なんです。なんと500円、500円なんですよ。なんと安いですね。だまけちゃう。そうなんですよ。腹もいっぱいになっちゃう。ボリューミー。ボリューミーだもんね。で、それで僕も、うん、この味が美味しすぎて、うんうん、お店の人にあの聞いたんですよ、うん。この味を作る秘訣というか、長年ここでやっぱりやっていける秘訣は何なんですかって、うん、答えたんですよね。質問したんですけど、うん、したら、で松岡さんが、うん、でここの店はそういう、40年も前からあるこういうなんか名物料理を、まあ、やっぱいつまでも変わらず続けていくことが必要だと、うん、オープン当初からこれあるんだ、これそうなんですよ、昔からのメニューをそれを受け継いで、そうですと、じゃあもう本当に松山の味ですよね、これね、そういうことですね、すごく感じましたね、松山の味を、あ、味わえた、味わえました、はい、待ってです本当に松山の味をね、うん、味わいたければ今すぐ堀江に行こうって感じで、港食堂だったっけ、港食堂ですね、港食堂さんに行かなきゃだ、両方、はい、も500円ですか、あ、鍋焼きうどんの方がちょっと調べてないんですけど、あ、調べてない、すいません、どこだ味、ま、また後ほど中華そばの方は500円、500円ですね、はい、他にもあるんだよ、他にもいろいろチャーハンじゃない、チャーハンとか、はい、もう
夜は居酒屋メニューの一品料理とかもありまして、宴会にも使えるっていう港町なんで、やっぱり昔は結構そういうのは漁師の人とかが集まったりして、うんうん、じゃあ営業時間も長い。そうですね、うん、朝の部と夜の部にやって、あ、分かれてる、はい、お昼は3時までで、で夕方からまたなんか夜まで営業するっていう感じで、うん、はい、二部構成になってそうですよ。そうなんですよ、はい、街中でこう飲みに行くっていうのもいいですけど、はい、やっぱりこういうちょっと離れたところで ね、しっぽり食べながら、ね、お昼ご飯だってね、まあ、ちょっと足伸ばせば、うん、あのガソリン代使ったって安いよきっと、ね、あ、安いですね、そうですね、そうですよ、なるほどね、はい、地元と触れ合う場所でもあるかもしれない ね、はい、はい、うん、じゃあ今度ね、佐伯さんはその流通の方、はい、できるようになったらまたね、うん、4回目登場してもらって、4回目頑張ります、行きたいと思います、ね、またいろいろなんか、ね、教えてもらって、そうですね、できたらいいなというのを、はい、そういう結構ね、はい、太らせて流通させれることができたら、はい、頑張ります、はい、はい、ということで今回どうもありがとうございました、はい、ありがとうございました、はい